私の強みは圧倒的企業側の目線を持っているかなと思っております。人と人だと思っていて、それは転職された方もそうですけど、企業の人事担当の方も人だと思うんですよね。そういうふうに一歩踏み込むっていうことだったり、自分から開くっていうところをしてるからこそ、すごい喋りやすかったですってお声は確かにいただけるのかなと思いますね。これすごいことやってるなって思って、それが宇宙ですよ、かっこよくないですかって思っちゃいましたね。それはすごい、僕この仕事だって面白いなって思ってます。例えば今回航空事業界を強みにしているわけですけれども、ここの業界もいち早くどんどんクライアントさんを開拓していった、すごくスピード感のある対応をしてくれる、そこはすごく安定感あると思ってます。転職って皆さんどう捉えてるかわからないんですけど、未来を良くするための行動だと僕は思ってるので、ぜひとももっと未来明るくしたいなと思ったらいつでもご連絡いただけたらなと思いますので、よろしくお願いいたします。